人生柿色のエンジョイゲームタイム。はいどうも、人生柿色です。俺たちと PS4 で40代プレイってことですね。今回プレイするソフトは伊勢志摩ミステリー案内偽りの黒真珠になります。よろしくお願いいたします。それでは早速やっていきましょう。ゲームスタート。蒼月、その色は深海のように黒よりも深く青い黒、それでいて満ちた月のように闇夜にあっても青く、彼方の星雲のように輝く神秘の色。太古の昔から時を刻んできた深海なのか、さらなる悠久の時を漂う満天の星に乗られた夜空なのか。そんな黒、紺、藍、瑠璃色が織りなす複雑な色の中から、それに取り憑かれた者たちの影と波紋が浮かび上がっては消えていく。長っ。ということでですね、このゲームはですね、フライハイワークスで発売されました、レトロ風ゲームになりますね。最初は、ニンテンドースイッチで発売されまして、その後、プレイステーション4や、あと、スチーム、等々にも、配信されております。で、一応、作り方としてはね、オホーツクにキーを、作った、新井さんって方が、グラフィック、作ってましてね。で、もう完全に、もうそれを意識したような作りになっております。レトロゲームをね、こういったアドベンチャーが好きな人には、大好物じゃないでしょうか。まあ、僕も好きなんでね。解明事件、すげえ名前だな。ほほう。だから、主人公は先輩なんですよね。で、ケンっていう部下と一緒に多分、って感じですかね。白縫いの池。おお。早いな。現場検証も始まってますよと。よくある形の。こんだけなのかな。うん、多分この1234567つしかないけど、まあスマホ使えてるのがやっぱり最新機種っぽいですよね。まずは調べろかな。死因、なるほど。死体、50歳半ば、白髪目だった、頭髪は長くて手入れをされておらずホームレスのようです。うん、おほう。ちょうど、ちょうどこれプレイしてる日がこの日なんですけど。うわぁ、なんかすごい、シンクロしてる。お前かよ。そういや、そうだったな。ダイエットのために、リアル。仰向けね。うんうん。大丈夫。死体のズボン、ほほう、ないのか。じゃあ次は上着。お、サービス券、どこ、行くならここだな。死体の腕、作家庫。うんうん、そうですね。サービス券してやめよう。スマホ使え。検索。立ち飲み酒屋。うんうん。御徒町。ああ、上野と御徒町。都会だな。うんうん。ほほう。とりあえずスマホ使ってカメラだな。そうそう。いやあ。普通でしょ、そんなの。おお。知らねえよ、そんなの。お前の、質問はどうでもいい。あとけど、ああ、なるほどね。あ、ペンがある。あ、へえ。持っとけ。これだけで全部かな。うん。
神横丁。さて、聞け、いないの。じゃあ滝山に。くそ。調べろ。うん。検索。うん。連絡だ。うんうん。線路。おお、なるほど。じゃあ行こう。立ち飲み滝山。そのままだな、もう。神さんどこにいんの。おお、美人。思ったより美人だった。そうだ、見せろ警察手帳。はいはい、あと見せろ。押してる。船長さん、誰だよ。なるほど。そういうことね。通称か。人は関係ないだろうな、さすがに。いやいや、こんだっからけど。お、へえ、預かったもの。おお、コインロッカー鍵、大事じゃん。はいはい、よし。逆。ダメか。じゃあ、とりあえず行きましょうか。ロッカー。うんうん。じゃあ、とりあえず。まあ、上の一回行くか。え？あ、そうか。そういうのあるよね。じゃあ、浅草口の方。こっちどうだろうか。違うのか。じゃあ、山下口。一緒、ここは一緒だな。じゃあ、公園口の方に。ここも多分キリストじゃねえかな。違うのかな。ですよね。入り屋口。違うのか。うん。ひこひこ、見せろ。聞け、ロッカーのこと。そうなのか。違うのか。じゃあ豆屋横丁に戻って、じゃあ御徒町だな。御徒町の方で。ここもかー。なあなあ。
お前こいつボスい顔がやる気ねえ。あるんじゃねえか。おめえな。店内。おかみさん。え。お、やった。豆横。行こう行こう。こいつ全然顔違いやがる。おう、これか。ほんとだ。違うのか。え、そうなの。ほほう、しゃべろ。巾着袋。お、浜なんとか真珠。ほう、黒い玉ね。かな。よく知ってんな、そういうの。浜西、浜宮、浜月。おお、なるほど。そうだな。これで伊勢かな。はい、というで今回はここまでになります。皆様お疲れ様でした。ありがとうございました。とりあえずね、あの導入部分をプレイしいきましたけども、またね、これゲームは一応あのエンディングまでプレイしようと思いますので、よろしければご覧になってください。ほんとね、なんかあの古き良きアドベンチャーゲームの仕様でちょっと気になりますね、先がね。またね、近いうちにね、続きの動画作りますんで、よろしければお許しください。またね、あの、PlayStation 4のダウンロードゲームに関しましても、様々なタイトルをプレイしながら、思い出を語ったり、率直な感想を述べたりしますので、よろしければコメントいただけますと嬉しいです。コメントがちょっとね、恥ずかしいって方は、グッドボタン、高評価を押していただけますと、活動の励みになりますので、チャンネル登録なんかも合わせて、よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら、お疲れ様でした。ありがとうございました。このチャンネルではコメントや高評価、チャンネル登録など首を長くしてお待ち申し上げております。